ここ坂の上の雲ミュージアム、松山の魅力を発信するメンバーが集結。大好き松山、竹所、白い雲。ここで消える。回転しながら煙のように。何してるんですか？ショートショートを考えてるんです。募集開始。第17回坊ちゃん文学賞。昨年度の坊ちゃん文学賞からショートショートになったんですよね。昨年度の応募数は5628作品。ショートショートになってこれまでより5倍以上の応募があったんです。表彰式の取材に伺いましたよ。大賞に選ばれたのが羽釜。おめでとうございます。お釜に羽が生えて飛び回るんですよね。なんか心が温かくなる作品でした。羽釜と佳作5作品は松山市のホームページに掲載されています。ぜひ読んでいただいて想像力を膨らませて今年度も印象的な作品をご応募いただきたいと思います。募集作品は4000字以内のショートショート。応募締め切りは9月30日。審査員は昨年度同様、田丸雅智さん、大和祐希さん、大原さやかさん。アンバサダーは白浜亜蘭さんです。私ですね、この前の表彰式取材の時に田丸審査委員長に、頭の中に構想があるんですよ。いいじゃないですか。タイトルだけ決まっておりまして、はい、タイトル、時をかけるアナウンサー。いいんじゃないですか。いいですかね、はい、ただ、はい、中身が全く浮かんでいませんというふうに言ってしまったんです。ということで、時をかけるアナウンサーを今考えてるんです。取材中にアナウンサー松本はどこからともなく聞こえてくる音楽に耳を傾けると、突然体が軽くなり風のように消えてしまった。いいんじゃないですか。続きが気になります。まだそこまでなんです。大丈夫じゃ、思いついたことをどんどん書いてみなさい。締め切りまでまだ4ヶ月あります。頑張ってください。はい、ハイト松山俳句ポスト365。今週ご紹介する優秀作品は、消し坊主、人殴ることなき拳。この句を読んだ瞬間、私は香港の若者たちのあのデモの様子思い浮かべました。抗議のために突き上げられる彼らの拳は、強い憤りと怒りによって人殴るものになりかねない。消し坊主のように揺れる拳が心から離れません。消し坊主は消しがこうね、お花が散った後実になっていくあの形なんですけれども、この消しというのは毒にも薬にもなるという植物でもあるんですね。その植物、季語の特性が、今は人を殴ることのない拳であるがと、我が拳をしみしみと眺めると、こんな味わいの一句になっています。いろんなシュプレヒコールを声高々に表現する、そういう句ももちろんあるんですけれども、それをストレートにやりすぎるとただのメッセージで終わってしまいます。それらの言葉をどうやって詩にするか、季語と五七五、この俳句というのはそういう思いを伝える武器にもなります。坂の上の雲フィールドミュージアム、今週の松山の宝は道後温泉からお届けします。日露戦争当時、松山に全国初の捕虜収容所が設置され、多い時には4000人を超える捕虜が収容されていました。捕虜とはいうものの、市民との交流も多く、比較的自由な生活が許されていました。懸命な看護の甲斐なく亡くなった捕虜を埋葬しているのがロシア兵墓地です。